18番ゲート収まりました。体制完了、スタートしました。綺麗に揃いました。コパの風神高ダッシュを見せます。しかし間からやはりギャラントハロー出てまいります。ギャラントハローが花を切って半馬身リードを取りますが、コパの風神2番手、内からはプリサイスマシーン、それからラインクラフト、ちょうど今3、4番手、内シーズ投手をかわしていきました。そのうちに東証ギア、俺は待ってるぜ、それから半馬身、そにゴールデンキャスト、あとは1馬身座中段の染めにはブルーショットガンが行っています。それからそのリミットレスビットは内丸か奇跡、その直後にネイティブハート、あとは1馬身座、それを追いましてウィンクリューガー、加熱点ビーは内シンボリグランは後方3、4番手、マイネルアルビオンと並んでいます。その後ろから玉もホットプレイ、最後方半馬身差を詰めて1対1番のキーンランドスワン、3コーナーのカーブに入っています。ギャラントハロー先頭で1馬身のリードを取っています。2番手にはコパのフュージン、プリサイスマシーンが打ち並んでいます。シーズ東証が今その外目に合わせていこうとしています。さらにラインクラフトはさらに外、そしてその内をついては俺は待ってるぜ。第4コーナーをカーブ、直線コースに入りました。ギャラントハロー先頭、リードは1馬身ぐらい。コパのフュージン、間からプリサイスマシーンが突っ込んできた。さらに外からは俺は待ってるぜ、シーズ東証200を追加。その外からラインクラフト、横にドット広がった。先頭は俺は待ってるぜ、俺は待ってるぜが先頭、外からはシーズ東証、ラインクラフトが2番手に上がってきた。俺は待ってるぜ、ラインクラフト並んでゴールイン、わずかに11番、俺は待ってるぜか。